こちらの元気な4人でユニットを考案。楽屋うるさそうなね感じですけど、静かに一緒の営業行きたくないですね。ないですね。楽しい楽しい、楽しいです。それではとユニット名はこちら。あ、いい感じ。ピアチェーレ。ピアチェーレ。ちなみにポップな。ピアチェーレ。どういう意味だ。イタリア語でピアチェーレはなんか楽しいとか喜びみたいな意味があるんですけど。本当にどっか地下アイドルでいそうじゃんみたいな。ピアチェーレ。探したら。待って、行ける気がした。いいね。このまま行ける気がする。行ける。行ける。乗り気ですね。これ行けそう。ピアチェーレなりたい。ピアチェーレの方ですよね。ピアチェーレです。ピアチェーレの曲のタイトル見てみましょう。こちら、ホップステップやるっけない。なんか、あ、まあちょっと人回りしてこの昭和感がいいんですかね。逆にいいんですかね。ちょっとダサい感じがいいな。石堀、なぜこのタイトルに。いつも明るくて笑ってるようなイメージがある方なので、楽しい雰囲気にしたくて、うん、なんかアニメの主題歌とかにありそうな。あただエンディングだね。エンディングでもね。オープニングじゃないね。エンディングいいじゃないですか。オープニングでも。オープニングでも。ピアチェーレ。そういう楽しい感じの曲を。ピアチェーレ。使いこなしの竹本さん。はい。ちょっとなんか、ふざけたこと言ったら。何？ピアチェーレ。その言い方は、セギナーニャの言い方なの。ピアチェーレ。星を入れたのも、楽しい感じにしたくて、その、井上さんだったら、リナチェーレとか。ああそれだ。めっちゃいいじゃん。リナが2人いるんで、じゃあ松チェーレ、イノチェーレ。そうか、松チェーレとイノチェーレ。まあ井上がリナチェーレで、あ、私がイノチェーレで、松田は松チェーレかな。なんでですか。じゃあ松田はもうあれやん。ミヤチェーレでいいんじゃない。もう宮崎出身だからミヤチェーレで。分からない、分かりにくいですよ。ザキチェーレ、ザキチェーレか。カマンゴーからマンチェーレかね。東国原さんが東チェーレ、東チェーレ、要素がない。土下チェーレは土下チェーレ、土下座制度か。宮崎なら何でもいいじゃないんですよ。これなんか自己紹介みたいなのは石森的になんか考えてる。なんか何々担当、ああ何々担当、何々チェーレですみたいな。じゃあちょっと一人ずつちょっとやってみましょう。ということで、ピアチェーレの即興自己紹介お願いします。ピアチェーレ初登場ですね。ピアチェーレの皆さんです。ひまわり見ちゃうと踊っちゃう。ペンチェーレです。おー、ペンチェーレー。あ、いいですね、いいですよ。そしてはい、太陽の下ですくすく育ちました担当。長太陽の下ですくすく育ちました担当、リナチェーレです。リナチェーレー。さらにマンゴーの果実担当、ドゲチェーレ。ドゲチェーレ、ドゲチェーレ、ドゲンカ戦隊か。はい、滋賀からみんなに元気を届けたいパワフルチャージ担当、滋賀チェーレです。滋賀チェーレ、滋賀チェーレ、滋賀チェーレ。ライバルグループ内でぶつかってる。ちょっと結局じゃない、もうそれぞれの剣を背負うことなんで。そうですね、地元の仕事欲しすぎて。そうだね、もう入れちゃってんだよ。そうなると大チェーレになるよね、天ちゃんも。大チェーレ、大阪だから大チェーレってなると、井上はもう兵庫チェーレになる。井上の良かったですね、挨拶。太陽の下ですくすく育ちました担当。育ちました担当。はい、そうですね。ちょっと長いですけど、ね、今の石森どうだった？え、本当に可愛かったです。可愛かった。はい、アリチェーレ。アリチェーレ。アリチェーレって。アリチェーレ。何でもいけるじゃん。アリチェーレ。